はい。はい、じゃあ、ハンドル装着。はい、後ろからブザー来た。はい、油圧よし。はい、けん玉よし。ブレーキ半回。はい、200まで込めて。はい、はい、ブレーキ制動よし。前進。はい、前進よし。はい、じゃあ出発進行。発車。はい、1ノッチ。円がついたら2ノッチ。で、3ノッチまでで制限15。はい、戻して。はい、緩めて。はい、かけて。はい、やめて。ちょっと緩めなくなった。いいでしょう。はい、200まで入れて、電動防止。はい、運転中立。はい。ちょっと。ブザーが来てません。もう一回じゃあエンジンかけて。そっち毎日になっちゃったから。ここでエンジンかかってるってことは多分今全然ここ全になってます。でこっちをこうにして、こっち結構こうにしちゃったら多分大丈夫です。後ろで、はい。でブザーお願いします。ブザーよし。